Thank you.
曲を聴いていただきました。本日はとても暑い中、ありがとうございます。ここはでも涼しいですね。で、普段はあのアルバジロは暑い、暑いことで有名。そっち側はもう、ああ、なるほど。あの、そうなんですよ。なんか多分そこエアコンもあって、今そうですね。結構涼しいですけど、でも、汗だくっていう意味です。そうなんだ。ここでもね、僕今扇風機がこう当たってて、ああ、こんな生まれた環境はなかなかないと。関西にはこんなお店はないですけど。でも本当になんかあのやりやすさとか、うん、あのアットホーム感とか、うん、名古屋随一で僕もね、こう今日2回目ライブさせてもらうんですけど、すごいなんか2回目と自分で思わない感じというか。でも暑いです。あ、暑い。とりあえず暑いんです。暑い。こっち側が暑い。まあ冬でも暑い。そんなてか、それは石垣さんがいつも暑いってことじゃない。いや、僕とドラムのノブちゃんはいつも汗だくでやってるんで、だからもうなんか2人してです、ちょっと今日気分悪いねぐらい。そんなに気持ち悪くなるぐらいね。でもそれぐらい暑い感じでやれるから好きなんですよ。いい感じですね。そんな感じで、なんかあれですね、僕関西の中では多分そのあんまりコテコテじゃない人というか、多分おそらく関西色薄めなんですけど、それでもなんか関西出てこうやってね、違うところで演奏したりするとなんか妙に自分で関西っぽく喋ってしまうというか、そんなことないですか？普通いつもと変わらず、まあ、僕らどこ行っても名古屋なんか、まあ、関西人も割とねそういう感じですけど、関西人も本当にそうだと思う。どこ行ってもなんか、そうですね、自分 の, あのペースというか、うん、自分の色で攻めていく。特にですね、まあ、そういう濃い人たちばっかりな気がしますけど、この周辺のミュージシャンというか関西のミュージシャンは。では僕、こちら2人は今日関西から、神戸と大阪から、ありがとうございます。では、僕はギターの平山さんと、よろしくお願いします。では、順番に、ドラム、大阪から、増田ゴリ吉。石垣、ああ、言っちゃった。まあ、近いんですけど、このお店は。今、住んでるところから遠いですよ。あ、遠いんだ。私は遠い。僕、名古屋のその距離感とか土地感が全然分かってなくて、ここからうちは、天神橋筋6丁目から、はあはあ、関西でいうとね、動物園、天王寺動物園、天王寺動物園、微妙ですね。全然分からん。遠くないですか？結構遠いっちゃ遠いけど、近いっちゃ近いし。あ、でもそうなん、そんな感じ、遠いような近い。天神橋から来るんですね。すいません、あの、分かる人にしか分からない。自分の中で、あそこが一番北の感じがいいです。なるほど。今日は名古屋の天神橋から来てました。で、石垣はそう。佐賀ゲスト。ああ、いいですね、すぐ言って。あの、はどこら辺から？梅田さん、梅田に住んでるよ。ああ、いいとこですね。ああ、そうですね。どっちかというと、そうか。うんうん。名古屋の梅田から。佐賀ケアセヒロ。あの今日はこのメンバーでは2回目ですね。前回ここでやって以来、あれ2月だったかな、今年の初めぐらいだったかなと思うんですけど、前回来ていただいてた方も来ていただいてありがとうございます。今日はギター2人でやるので、お互いに曲を出し合って曲を決めたんですが、今の曲は僕の曲なのでもちろん僕が出したんですけども、次の曲は坂家さんが持ってきてくれた曲でやってみたいと思います。もう言っちゃっていいですか？はい。これは、そうです。ジャズのスタンダードナンバーで、バッドビューということで曲をやってみたいと思います。We'll be right back.
Thank you.
Thank you.
を聴いていただきました。では次で一部最後の曲なんですが、これも今度は坂手さんの曲で、曲でというか出してくれた曲で、これもスタンダードですね。ちょっと元はね結構ゆっくりというかね、スローのバラードなんですけど、今日は坂手アレンジというかすごい危険な感じになっておりますので、I Fall in Love Too Easy という曲をやってみたいと思います。Thank you.